知って得する雑学。実は、宇宙では人はいびきをかきにくいと言われています。いびきは重力によって喉の奥が狭くなることで起きやすくなります。しかし宇宙では重力の影響が少ないため気道が塞がりにくく、いびきが起こりにくくなる可能性があると言われています。